せの水中撮影において伊藤が全幅の信頼を寄せているのがダイビングコーディネーターの金城正則である。カメラのフレームのすぐそばに俺がいるような形で、いつでも助けられるような。伊藤と金城とを結ぶ絆。A magnet pen was the tool for communication. それは磁石。わずかな気の緩みが重大な事故につながる水中撮影では周囲とのコミュニケーションが重要。さまざまな指示を迅速に伝えるため磁石で字が書ける小さなボードを使い水中でのやり取りを可能とした。金城は危険な撮影を限りなく安全な環境へと導く水中での道しるべとなる。金城さんの人はこの映画できなかったから本当にありがとうございました。また会える日を楽しみにしてます。伊藤英明を支える Another Hero 金城正則 Someone is supporting you。 伊藤英明さん主演の映画リミットオブラブ海猿の鑑賞券をペアで5名様にプレゼント。番組ホームページにアクセスしてご応募ください。That's noisy.